明けましておめでとうございます。2022年もよろしくお願いします。ジップ FM ナビゲーターの中川大輔です。今日はですね、中川大輔の新年初詣、2回目、初おみくじの模様をお届けしようと思っております。昨日ね、あの名古屋市内にある有名な観音様に行ったんですけど、ちょっとおみくじを引くことができなかったので、鳴海神社さんの方に行って、今日こそはおみくじを引きたいと思っております。 YouTube 動画はじめよろしくお願いします。ということで、ここ鳴海神社に到着しました。鳴海神社の説明をちゃんと名古屋市教育委員会さんが書いてくれています。英語もあります。ここが我が家の氏神様、通称かかりつけ神社になります。今日はこちらでおみくじの方を引きたいと思います。ではお邪魔していきましょう。帽子持って失礼します。立派な鳥居もあります。失礼します。入ってきたらこんな立派なさざり石がありました。令和2年に奉納されたというさざり石、もう立派な岩になってます。ではじゃんじゃん行きましょう。ということで、無事に鳴海神社のおみくじを、いただきました。では開封していきましょう。開封、よいしょ、出ました。結果は末吉、小舟がにわかの嵐に遭うよう思いがけないことで災い起こる恐れがあります。家持ち帰ってしっかりやりましょう。私中川大輔の2022年は運勢末吉でございました。チャンネル登録、コメント、いいねボタン、よろしくお願いします。